皆さんこんばんは。こんばんは。うさぎ大好き番組うさぎのおめめの第161回目の放送が始まりました、はい、この番組はワイワイテレビのスタジオから私まっちゃんとうさぎ先輩とでお送りいたします。お願いします。お兄、初めて見たあのラブリーなオープニング先週からです。あ、そうなんだ、はい、ちょっと気分が上がるね、あれね。そうですね、ドキドキ感、ね、テンション上がります ね、 ね、そうでもないよあ、バレンタインが近いから。そうです、そうです。そうなの。はい、そうなんです。いろいろ考えとるよねはい、はい、よろしくお願いします。お願いします。まず最初に、うん、2012年12月の9日に神戸で行われた、うん、ヘイヘイフェスティバル2012を紹介したいと思います。懐かしいもう1ヶ月以上経ちました ねヘイフェスことヘイヘイフェスティバルは、うん、毎年12月に神戸で開催しているうさぎさんと牧草のイベントです、うん、2012年のテーマはうさぎの輪、うん、企業やアーティスト、楽しいコーナー満載のみんなで作るうさぎイベントなのです、うん、今回はうさぎの講習会を紹介したいと思います、うん。宙づいて浮いとる感じするの俺
それから水分をしっかり補給させるっていうことを、大切に考えてください。牧草の増量、サプリメントの追加、ラビットフードの見直し、訪問と運動っていうのがいいうちへの近道なんですけれども、結構なあたりさんでラビットフードがちゃんと 40g なり 50g なり上限をつけてちゃんと皆さんあげてらっしゃいますよね。食べるからって無制限にあげてしまうと必ずいつか体を壊してしまいますので、適量を守ってくださいね。特に梅雨から夏にかけてあるんですけれども、うちの牧草で言いますと柔らかアメリカンという牧草が3番刈りになります。でもうほとんどのふわふわっとした柔らかい葉っぱばっかりの牧草になります。高齢な子で硬い時は全く食べれない子ですとか、若い子でもちょっとおやつ代わりですね。これぐらいが1本なんですね。でこれがシングルプレスです。でこれを輸送コストを下げるためにグググってさらにプレスを強くして押し潰しているのがダブルプレスです。もしかしてそうしたいですかっていうぐらい今の現在があるので、だから個体差もあるんですけども、大体のものはやっぱり個体ぐらいからだんだん現在が悪くなってきたり、動きが良くなってきたり、平気が出せるか暑さに耐えれなくなってきたりということが結構ですので、そういった時にはぜひサプリメントでサポートしてあげるようにしてあげてください。7歳、もうすぐ7歳になるうさぎさんですね。うさぎさんが牧草を食べないということで、イタリアンダイグラスだったら食べてくれるんですけど、イタリアンダイグラスがメインになっても大丈夫ですかっていうお話だったんですけれども、問題ありません。あげてもらっても問題ありません。たださっきちょっとうち臭いんですけどっていうお話させてもらったんですけど、うちの例えば色が変わったりですとか、匂いが変わったりですとか、あとおしっこの色が変わったりすることもあります。イタリアンダイグラスの中でもあると、ただ繊維質を取るという意味では問題ありませんので、あげていただいても大丈夫です。ご清聴ありがとうございました。もう長く時間を設けるかなと思ったんですけど、時間がギリギリになってしまいまして、何かご質問等がありましたらお電話で。でも知らんかったな、あんなやったな。勉強になりますね。大里美奈先生。そっちですか。みなっちなの。もしかしてどっかで会うかもしれない。覚えとかなかいや、僕何も知らないんですよ。あ、すみません。はい。はい、ヘイヘイフェスティバル2012に興味のある方は、心の内の特設ページをご覧ください。残念だ。今更だけど。今更ですね、本当に。
そう、また次回もヘイフェスについて紹介していきますので、うん、皆さん楽しみにしててください、うん、はい、はい、では続きまして、はい、みんなの投稿のコーナーです、はい、今日もたくさんの投稿ありがとうございます。ありがとうございます。では順番にご紹介していきます、まずはくぼっちさんからの投稿です、はいはい、うさぎの名前もみじ、女の子3歳ミニうさぎオレンジ、うさめ部の皆さんこんばんは。こんばんは。くぼっちです。投稿回数53回、1月下旬になりましたが今年もよろしくお願いします。そういえばしばらく見てなかったね。あ、そういえばそうです ね、 ね、さて、私事ですが、はい、年明け早々風邪をひき無理して仕事をしたために肺炎になりました、はい、肺炎の状態が良くないために入院を余儀なくされ、はい、9日間の入院&10日間の自宅安静で最悪な1月でした、うん、状態としてはだいぶ良くなってきているので、はい、無理しないでいこうと思ってます。皆さんも調子が悪いときはくれぐれも無理しないようにしましょう。今回の投稿は当選したうさぎのステッカーが届いたのでその時の写真です。今回の見どころ、いつもと同じもみじとプレゼントの商品とのツーショット、ラパキデザインのあずさん、素敵なステッカーありがとうございました。お手紙にお見舞いのメッセージありがとうございました。今月の投稿テーマである今年の抱負は自身の健康管理ですとのことでございます。じゃあ19日行かれちゃったわけか。そうですね。今日もいないんだよね。今日は いないですか。うん、今日ラバキさんもいないんじゃないの。そういえばそうですね、見てないです ね。そっか、無理はダメですね。ダメだね、はい、うん、まあ、ちょっとのことでさ、体の体調崩す年だでなお互いに、どっちも僕も あ、これなんや、これが、これ違います。何これ、あ、名刺なんだあ、ちょっとファンキーな感じもあるんだ。そうですね。あ、これがステッカーですか。あ、本当だ、なんか手紙も入ってる。あ、本当ですね。なんかお見舞いのメッセージとか言ってたよ。なんかブログかなんか見たのかな。そうなんですか。そうなんですね。あ、そういうこと。まあでも投稿できるぐらい元気になったんよね。そうですね、よかったですね。じゃあほんとさ、はい、だんだん抵抗力も弱くなってくるしさ去年までできとったのになんでできんのよとかさなんか年明け早々僕も体調崩したしさ、うん、餅の食いすぎでそれは一緒やん、気をつけないとです ね、餅は食べ過ぎないように。そうそう、本当にね、辛いよね自身の健康管理ということですね、はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。続きまして、はい、何これ、録音の音が出ないって意味かと思ってました。風で声が出ないって意味だったんですね。そうですそうです。続きまして、はい、博多の白うさぎさんからの投稿です、はい、あけみさん、うさぎ先輩、まっちゃん、うさめ部の皆さんこんばんは。こんばんは。先週末に当選したうさぎの通院手帳が届いたのでその報告です。大ちゃんが病院が用意しているので願ったり叶ったり大変ありがたいです。でも本当はあまり通院手帳を使う機会がない方がいいんでしょうけどそうですね、そうですね。元祖今回の見どころ、手帳を見た大地一の反応は、手帳かなりいい感じです、です、はい、
お、なんか、はい、大ちゃん特集が後半にあるらしいです。はい、カントリー調なの。あ、これ何、片尾さんが出てるんだ。色一緒なのある？一緒の色？クソが悪いの、結託クソが悪いってこと。実際使ってんかね。使ってるんですかね。うん、本当に助かる。大ちゃんのかかりつけは素人とか言って軌道かな。あ、これ大ちゃん特集ですね。あ、これ、あ、そうか。今度いびき特集しようと思ってます。そんないびきかくもんなの？そうなんですかね。聞いたことないわ。ない、ない、ない。私も実際聞いたことないですね。ないよね。はい。まあね、特集してほしいですな。はい。ぜひね。いびき特集を。うん、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。続きまして、ミコさんからの投稿です。うさぎの名前、みかん。うさぎのめめの皆様、こんばんは。こんばんは。みかんの飼い主、ニコです。はい。今回の投稿は生チモを食べてるとこです。乾き物が好きなみかんでも食べっぷりがいいです、うん、生チモ、生チモ、生チモって言った。うん、なんか新鮮な感じだね。そうですね、緑、緑しとってね。
という間に食べちゃいますね、うん、なんか普通に人間も食べれそうじゃん。あ、なんだっけあれ、なんでしたっけ、どこのボーボちゃんですか。あ、すんどるな。頭に何でもできるでね、自由に遊べる。あ、髪の毛が。あ、そういうこと。チクゴのボーボちゃんです。あ、そうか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 。確かに髪の毛に見えるな。早川さん思い出すわ。誰ですか。あ、海原遥か彼方の敵。これでも鮮度いまいちなんだ。うん、そうなんですね。だけど海渡ってくるわけでしょう。ね。そうですよね。ね。だったら東京から来るぐらいになんかなんてことない気がする。全然。ね。美味しそうに見えましたよね。うん。実際食べてるしな。そうですよね。あのチモシーねって何？知ってんの？ああチモシーがなくなっちゃったかな。これ時間の問題かもしれんな。ひっくり返っちゃってますね。うん、偉いな。何やられても文句も言わんもんな。可愛らしいですな。いいですね、うん。はい、ありがとうございます。続きましてうずらさんからの投稿です。はい、おめめの皆様こんばんは。こんばんは。7歳ジャージーウーリー、トウバコ入り娘、キリです。あ、キリバコ、また間違えました。持ち逆にしようとしました。やっちゃいました。キリバコ入り娘、シオンの飼い主うずらです。先週ゆきんぽの様子を投稿しましたが、うん、今回はその後の様子をお届けします。うん、動き回って疲れたのか、うん、窓際で気持ちよさそうに船漕ぎをしていました。うん、皆様もシオンの様子を見て眠くならないように気をつけてください。おまさかの2週連続間違いとは。やってしまいました。どっちか分かんなくなるんでしょう。一瞬分かんなくなるんですけど、ね、1個で見ちゃって原田さんの匂いがする。やばいですか。キリですキリって言われる。キリですね。次からは間違いない。もう一回やってよ。もう振り仮名振っといた方がいいですかね。これ窓際あったかいんやろねきっとね。そうですね、日差しがね気持ちよさそうですね。うん、どこですかね。分かるようで分かんないですね。あそこかなと思った。あれかな。毛だった。あ、でもうずらさん目や耳に注目してくださいって書いてあります。うん、でも寝てんじゃんこれ。完璧に。あ、そうなのか。
時中。あ、本当だ。なんか急に我に返ってそう。そうですね。一番気持ちいい時の感じだね。そうですね、うん、ふわってしてるような感じですね。さすがだ。さすが塔に入ってる。もう次からは言わないです。面白いな。きっきり箱入りのしおちゃんですね。いらなかったんですけど、はい、いらないだろう。あ、わざわざ何振り仮名振ってくれたんだ。すいません、私の振り仮名が間違ってるんだけど。はい、すいません。いや、いいですよ。すいません、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。続きまして、ケイティさんからの投稿です。はい、うさぎの名前、ユキ&リュウジ、種類2匹ともホーランドロップ。皆様こんばんは。こんばんは。今回は2匹いるうちのユキの方の動画です、うん、ユキはとってもいい子で、ママが夕食を作っているとお手伝いをしてくれます。どんなお手伝いかは動画をご覧ください。お手伝い、炒め物とかするってこと。フライパン片手にですか。私やっておくて。すごいですね。豆助まだ終わってないよ。まだまだ、まだですね、次次次の次。お、そろそろ私の出番ね。あ、これは掃除の方か。そういうこと。端っこの、あ、あ、あ、十分じゃないですか。キャベツ、あれキャベツです。キャベツの芯ですね。もっと手伝うわよって。キャベツ食べるんだね。そうですね。いいじゃんね。いいですね、うん、食べてくれるんだったらね。芯を食べ尽くしてくれます。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。それではここで一旦 CM です。はい、トップブリーダーのウサピカ、もう諦めない尿石汚れ、尿石バリアコーティング、泡の力、アロマミントの香り、輝き、感動、清涼感、トップブリーダーのウサピカシリーズ。大切な家族の食事だから、こだわりと安心のペットフードブランド、イースターです。おいしいご飯から家族みんなが幸せを実感してほしい、そんな思いを込めて私たちはお届けします。おいしい笑顔が大好きです。健康で幸せな暮らし送りましょう。その答えがリアルチキン製法。リアルチキン製法？リアルチキン製法は鶏肉を冷凍せずに生肉のまま加工すること。南九州霧島山麓で育てられた厳選鶏肉は美味しさも栄養も違います。人が食べるお肉をそのままペットフードに加工してるんですね。生肉を扱うため国の厳しい検査をクリアしています。
宮崎県知事より火星情報の許可を受け、また ISO 9001も取得。国も認めた工場でイースターのペットフードは作られています。本当美味しそう。トリビュートはアレルゲンに考慮して作ってあるから、食物アレルギーの気になるワンちゃんにも安心して食べさせてあげられますね。大切な家族との毎日の食事だから、笑顔と健康で美味しい暮らし、これから始めましょう。鶏肉本来の旨味を生かすリアルチキン製法、イースターはペットとペットオーナー様のために安心安全なペットフードをお届けします。美味しい笑顔が大好きです。うん、すごいじゃん、ね、イースター南九州霧島さんとか言ってたよ。そうですね、なんか鳥をとか言ってた。鳥を覚えた。リアルチキン製法覚えました、ね、テストに出るぞこれリアルチキン製法とはすげえな。すごいですね。うん、リアルチキン初めて聞いたな印象に残りますよね鳥のままってことだね。そういうことです、うん、はい、では続けていきます。はい、続きまして、田村美咲さんからの投稿です。はい、うさぎの名前ベゴメスネザーランドドワーフ、はい、うさぎのおめめ様こんばんは。こんばんは、田村美咲と申します。ちょっと見えた。あ、見えますね。はい、今週もよろしくお願い申し上げます。お願いします。田村にとって1月は仕事が最も忙しい時期です。木曜の20時は予定を空けておこうと思いつつ、ついつい仕事が長引いて、これまでの放送すべて大幅に遅刻しての参加になり、申し訳なく思っておりました3週連続30分遅れのチャット参加でした。でも見逃したものにつきましてはアーカイブを拝見しております、はい、力説っておかげさまで仕事もなんとか一段落いたしましたので、はい、これからはチャットでもよろしくお願い申し上げます。お願いします。さて今回は、はい、冬のベゴケージについてです。はい、うん、皆様もうさぎ様に対してそれこそいろんな寒さ対策の工夫をしていらっしゃると思います。うちのベゴはこんな風に過ごしておりますという投稿です。はい、はい、仕事やからしょうがないよって。そうですね。そう、俺も30分遅刻するしな。そうですね、お仕事だとしょうがないです。あれはイボコロだった。あれ、あ、そうでしたっけ。買ったぜイボコロ。あ、あるんじゃんこういうのが。エサ潜り。あ、あ、見たことある、ある。なんだっけあれ、あのハムスター。あ、何でしたっけ、なんて名前だっけ、なんとか、なんか6文字くらいじゃなかった、そうです、そうです。あ、ジンパチだ、ジンパチ。あ、ジンパチです、ね、全然6文字じゃないじゃん、4文字2文字付け足しちゃいましたこれのピンク2つあるって。何、ウサモグリのピンクってこと。あ、ジンパチのこと。ジンパチピンクもあるの。ジンパチ、え、そうなんですか。あ、ピンクもあるんだ。え、そうなんですね。短いけど動画も。何が起きたとしてもモグリから出ようとしない高いんだなあれ。そうですね、うん、まあいや、もう撮影はえんとちゃいますあ、ウサモグリの話なの。あ、ウサモグリのピンク
ウサマプリンはピンクがあるんだ。あ、そっちでしたか。ジンパチじゃなかったんです ね。気になるね、あのジンパチね。そうですね。メゴちゃん全く動いてませんでしたね。ウサモグリンから穴好きだね。そうですね、あったかそうですしね。あ、サイズによって色が違ったと思うんです。あ、白もある。 SML かな。あ、そんな感じっぽそうですね。ね、へー、そうなんだ。あ、白が一番小さいんだ。へー、あのジンパチのさ、はい、ほっぽりっぱなしな感じがいい。放置されてましたね。前もあの辺にあったような。もう一匹いたよ。そうですね。え、月一プレゼントにもウサモグリンあったっけ。そういえばなんか あったかなあったってことは俺たちなんか喋っとんだね。ウサモグリンとか言って言ってるですかね。何、そんなものがあったのかぐらいの感じで。恐ろしいな、恐ろしいな。恐ろしいですね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。続きまして、みよっちさんからの投稿です。はい、うさぎの名前マメスケ、男の子、ネザーランドドワーフ。うさぎのおめめの皆さん、こんばんは。こんばんは。先日はもうすぐ節分なのでマメスケに角を作りましたが、はい、今回は鬼のハーネスを作ってみました。角と一緒に豆助に着せてみたのでご覧ください。何、鬼のハーネス、あのパンツか、シワシワのパンツですかね。あ、なんか昔話っぽい感じ。本当だ、鬼ですね。赤鬼や。何、優しいパンツ。老人かて。あ、音楽ありがとうございますって。あ、そうなんや。あ、上手に作ってあるやん。そうですね、すごいですね、本当に。ちゃちゃっと作れちゃうとこがすごいよね。そうですね。なんかさ、はい、角が生えたウサギがいてもいい気がするね。耳の前にですか。なんかありな感じで似合っとるよね。どっちかではなくて両方なんですか。そこあえて、そう、 そう、 うちのウサギ一角なんですとか言って。やっぱ一角だよねとか言って。かっちょいいとか言って、このまま順調に進みますとですね、はい、なけなしのクイズが終わった後に、はい、下手したらフリートーク入っちゃうからね。大丈夫。あ、大丈夫ですか。あ、です。あ、優しいね。優しいですね。優しいね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。続きまして、うん、秋パンダさんからの投稿です。うさぎの名前、うん、ジェフ&フィグ、うん、性別2人ともオス、うん、種類ネザーランドドワーフ&アメリカンファジーロップ。うさぎのめめの皆様、こんばんは。こんばんは。21回目の投稿です。おー、ジェフ君とフィグちゃんは男同士ですが仲良しです、うん、ジェフ君を平安ポに出すと、うん、真っ先にフィグちゃんのところに行って、うん、あれやこれやしてますが、うん、その様子がまるでお話ししているようです。最後にはフィグちゃんにチューをして次の行動に移るジェフ君。そうなの。
フィグちゃんはそんなジェフ君を目で追い続けます、うん、今回の投稿でフィグちゃんのケージの外にトイレが置いてあるのが映ってますが、これはフィグちゃんがいるロフトがトイレとかしていて、ロフトからおしっこを飛ばしてしまうためです。最近はロフトから上手に外のトイレに向かって放射線を描きます。そうなの？それすごいやん。すごいですね。逆にすごいですね。なんでさ、はい、男の子でジェフ君とフィグちゃんだったんだろうね。フィグ君じゃなくて、まあ、ほっといてくれてやそれまでだけど。なんででしょう ね、そこは。オス同士で仲良しっていいですよねって。ウサギ同士はね。あ、そういうことか。フィグ君、確かに言いにくいんだ。ちょっと句が続くと言いにくいですね。なるほど。いや、ダメじゃないですよ。放物線見たかったな。なかったです ね、すごい決定的瞬間じゃんね。そうですよね。どれぐらい飛ぶのか知らんけどさ。見てみたいよね。ちょっと気になりますね。ね、はい、はい、ありがとうございま す。続きまして、ふうくんのパパさんからの投稿です、はい、うさぎの名前ラン・リノ、種類ネザー、性別親子だけど姉妹のような女子。うさぎ先輩、まっちゃん、うさめ部の皆さん、こんばんは。こんばんは。ふうくんのパパです。前回はソファーの上でホリホリするふうくんの投稿でしたが、今回は私のお腹に座るランとリノの様子です、親子だけど姉妹のような二人、お腹の上でじーっとしてもらうとカイロのように温かいですし、最近特に忙しいので癒されます、姉妹のような二人を見てくださいね、もう一緒ぐらいの大きさになっちゃったね。そうですよ ね。今日フー君のパパいないの？そういえば見てないようなね。一緒やん。そんなもん変わんないですね。確かにあったかそうな。じーってしてますね。母の方がマフリッパってこと。そんな感じだね。そうですね。これお腹の上なんだよね。ふうくんのパパのお腹の上ですね。すげえな、2匹乗るんだ。そうですね。全然もうおとなしいですね。兄弟うさかな。姉妹のような親子うさです。親子です。なかなか鍛えられたお腹でよかった。そうですね。はい。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。以上ですか？投稿は。以上です。はい。
ではここで投稿のご案内です。はい、うさぎのおめめでは視聴者の皆様からのうさぎの動画や写真を募集しています。はい、投稿希望の方はぜひ info@yytv.com までお送りください。はい、投稿していただいた方の中から毎月抽選で素敵なプレゼントが当たります。他にも皆様のブログもリンク募集中です。詳しくは番組ホームページの投稿フォームを参考にしてください。皆さんの投稿をお待ちしています。うさぎのおめめでは Facebook や Mixi を設置。 Facebook でも投稿していただいた動画や写真を紹介しています。皆さんも登録してどんどんうさぎの輪を広めていきましょう。はい、はい、友達紹介キャンペーンを開催しています。あなたの里友さんを誘ってぜひ番組までご投稿ください。投稿していただいた方と、紹介してくれた方両方の方に素敵なプレゼントを一組に差し上げます。はい、今月のテーマです。うさぎのテーマ、うさぎのおめめでは皆さんとテーマをうさぎのテーマうさぎのテーマうさぎのおめめでは、はい、皆さんとテーマを決めてお届けしたいと思います。はい、今回のテーマは今年の抱負について。はい、マナウサギと今年とこそチャレンジしたいこと、やってみたいこと、気をつけたいことなど去年の反省を踏まえてぜひ今年の目標をお聞かせください。はい、はい、こんな感じです。こんな感じです。では告知強めに強めにいきたいと思います。はい、うさぎのおめめで新しい企画を始めます。はい、何ですか企画今日初めて聞いたんですけど、はい、新しい企画です。うん、番組にチャット参加してくれた人に、うん、抽選で毎月プレゼントが当たります。うん、ただし抽選会がどの月、うん、どの放送で行われるかは内緒です。あ、抜き打ちで抽選会をするドッキリ企画です。へ、投稿しなくてもプレゼントが当たる大チャンス。皆さん、うんうん、チャットに参加して素敵なプレゼントをゲットしてくださいね。うん、2月のプレゼントはバニーセレクションメンテナンス 1.5 キロです。へ、これはチャットに参加しがいがありますね。そうですね、もしかして今 日違います。違います。2月からです。そんな焦らん今日かな。今日じゃないですよ。すごいね、バニーセレクションメンテナンス 1.5キロ。いいですね。いいのか、いいのだろうな。きっとバニーセレクションメンテナンス、そうですね、うん、2月だもんね。来月だよね。はい、来月。おお、考えましたね。俺は全く考えてないですけど、ね、そうなのって言ったら今日やりますみたいな感じなんだ。そうです、ね、いきなり。いきなりね。はい。わ、はい、かりました。はい、じゃあ続いて、うん、ラパキデザインから、うん、バレンタインギフトが発売されました。うん、ラパキデザインの人気商品を詰め込んだお得なセット。うん、ステッカーはもちろん、うさぎのガラス製品、パスケースや折りたたみミラーなど、5300円相当の品をなんと3500円で販売します。さらにうさぎのおめめを視聴した方全員に、うん、うさぎのおめめステッカーをプレゼントしちゃいます。うさぎのおめめステッカーもっとさ、はい、ばらまいて貼ってもらってよいいです ねラパキデザインバレンタインギフトをお求めの方は、うん、氏名、住所、電話番号、そして番組を見ているか明記の上、うん、表示のアドレスまでご連絡ください。限定10セット、期間は2月14日までです。皆さんぜひ購入してみてください。あと2週間しかないじゃないですか。そうですよ。これは大変だ。で、今日はいないんだよね。今日はいないよね。いないですかね。うん、あ、いました。あ、いた。本当素晴らしい。すごいですね。うん、おめめステッカーは魅力。魅力ですよね。魅力ですよね。うん、おめめステッカーです。あ、いますいますって、すいませんすいません。うん、これいいよ。いいですよ。うん、皆さんぜひぜひ。なんかありそうでなかったんだよねそうですね、ありそうで、うん、はい、ぜひね、ぜひぜひご購入を。うん、すごいお得ですよね。ね、
い、じゃあ次行きたいと思います。うさぎ作家さんの展示の告知をしたいと思います、うん、2013年1月の25日から2月の3日日曜日に、うん、武蔵野画廊にて藤田育代展うさぎの針仕事2を開催します。あ、はいはい、もうすぐ終わりじゃん。もうそうですね、今週で終わっちゃうってこと。今週末までですね。武蔵野行かないと武蔵野画廊にて、うん、ふわふわで可愛いフェルト画とぬいぐるみの作品展です、うん、癒される作品ばかりですので、うん、皆さんぜひ足を運んでみてください、うん、あ、そうそう、水曜どうでしょう並みに入りたいよね立ってるよね結構ね。あ、そうですね、あれありますね、うん、そんな感じで、うさぎ出没みたいなやつ、うさぎの出没注意行った人いないのかな。藤田行く予定こっちの方ですかね。水曜どうでしょうって聞いてる。あ、まさか、まさか九州地方ではやってないとか、そんなことあるの。やってないんですか。わかんない。あれ、それは何でしょう。あ、そうなんだやってないんですか。それ知らない。YouTube で見れるでしょ。あ、見れますね、YouTube であの大泉洋さんがやってるやつ。はい、そうです、そうです、うん、あ、そうなんだ。水道や、やってるよ、うずらさんは。って言ってそっか、福岡でも放送してる。へえ、うーん、あ、うち DVD 全部買ってますだってすごいですね。意外といたんだ怖い人がはい、はい、え、いないの。ほんで藤田行く予定に行った人いないですか。今週末までやってます、うん、ぜひね、お近くの人は。北海道でスマップ、うん、まあスマップ並みにはい、はい、では続きまして、はい、うさぎとしっぽとのタイアップ最後にうさぎの名前当てコーナーあ、明らかになんかちょっと時間が余って感が大丈夫ですうさぎ専門店、はい、うさぎのしっぽのホームページ上に登録されているうさぎの名前を皆さんに当てていただくコーナーです、はい、3択ですので答えだと思う番号をチャットで打ってください、はい、今回クイズに出るうさぎさんは雑種の女の子です、はい、やってよもうどうでしょう終わったよ。どうでしょう終わりましたよ、うん、では VTR をご覧ください、はい、女の子だね。雑種の女の子ですね。ヒントがこれぐらいしか出せんっていうのが悲しいよな難しいですね。あ、ゆきちゃんも登録されてる。ピョーンだって。そうなんや。あ、そっかそっか、うさぎのしっぽだもんね。あ、そうですね、うん、あ、出たよ。1番シーノ、2番ムーム、3番シーナ。出たシーナ。シーナ真ん中にちっちゃいの入れたかったんだな。そうですね、うん、全部入ってますもんね、うん、ムームっぽいような違いますかね。どうなんでしょう。うん、ムームと言われればムームな、ムームにしか見えなくなってきたあ、じゃあチーノチーノ、チーノって、うん、あ、1番、1、2、あ、2が多いな2多いですね。シーナ、シーナ、シーナか。チーノっていう発想なかなか出そうにない。まあ確かにね、まあ、そうですね。あ、うずらさんシーナ初めて出た。シーナ、シーナか。シーナ、シーナ、ムームで行きたいところだね。そうですね。あれ、うん、もう一匹増えたどっち黒い方何今黒い方もですか2と3はまず1があっての発想っぽいよ分析しとるね意外と鋭いな。鋭いですね。黒は C な知ってんの黒は C な。あ、じゃあ1か2ってことですかこれはどれだろう。名前ってわからんな。わかんないですね。うん、でもなんかパッと見はムーム
かな。また言ったらシーナンドザロケッツ難しいな。シーナ、あれシーラじゃない、シーナ、シーラ、シーナ&、あ、シーナか、黒はシーナさんそうだな、見た目で判断するしかないもんね。そうですね、見た目でしかできないんで。うん、いいっすか、皆さんも。いいですか、うん、何番が多かったですかね。特に何も当たらないですけど2番が多いんじゃない、やっぱし2番ですかね。うん、シーナはね、はい、黒い子が宇治原さんと博多さんぐらいじゃなかったかな。で最初の方、シーナさん会ったことあるよって。そうなの、すごいやん。誠さんはないの別の方にうーん、普通になんか博多の方は歩いてんのかな、シーナさんは会ってみたいな。いいっすか、いいですか、こうやって、はい、答えはとか言うんだっけ。そうです、そうです、書いてあります、書いてある。では、はい、え、まだ何か言ってるぞ。そうそう、地元一緒の人だよ。あ、私もあるだって。そうなんや、結構ひ、何、出没するんやね、わし2やで。あ、そうなの、うさぎさん、博多の詳細さんは2だな。2番だ、うん、じゃあほとんど2ということでそういうことですか、はい、はい、じゃあいきますよ、正解は、はい、1番、ちのちゃんでした。わからんな、誰かさ、分析しとったじゃん。分析してたかった、ほらとか言ってえ、すごい小柄なのあの人、芸能人ってわからんよね。わかんないですね。あ、田村美咲さん当たった正解した、誰だったっけ、1があっての2と3だとか言った人、あ、言ってた人、ね、どなたでしたっけ、鋭い人いたよね。そうですね、当たりですね。ねえ、チーノちゃんって、チーノか、チーノちゃん、まあいろんな名前があるな、はい、うん、はい、次回はどのうさぎさんが紹介されるのでしょうか、はい、皆さんもぜひうさぎのしっぽのホームページにアクセスしてみてください。2、3は言いづらい、ムーム、チーナ、チーノが一番言いにくいですよそうですね、俺的には語呂があれですもんね、ちょっと合わないというか、あ、それでもチーノちゃん、はい、はい、それでは、お時間ギリギリですな。いい時にいい時間になりましたね。そうですね。はい、では天候に移りたいと思います。はい。もうすぐ終わりなんでね。相川さんって椎名さん？いや、相川は誠さんだね。奥さんだけどね。うん。はい。あ、早いな。おい、もう返事しちゃってますよ。早さん、広瀬さん早い。はい、順番にお呼びします。はい、あずさん、ひろうささん、はい、今北産業さん、ケイティさん、あき、はい、パンダさん、はい、みよっちさん、はい、ニコさん、はい、プチコロパパ、はい、ルスカーハンヌさん、はい、タカさん、はい、田村美咲さん、はい、博多の白うさぎさん、はい、うずらさん、はい、あれ、萌えちゃんとパパがいない、いないですね。どうした、いつもなんだかんだでいたのに、いたのにのあ、なんか先週、あ、いたんだっていう発言ちょっと、まあいいや、あと誰かいないですか、大丈夫ですか、大丈夫ですか、いいっすか、あとは呼ばれてない方いませんか。あ、すごい、これ動いとる、今北さんのやつ、拍手してますよ、ね、すげえじゃん、すごい、どうやってやったんだろう、ね、はい、いいですね、良さそうですね、はい、はい、本日もたくさんチャットに参加してくださりありがとうございました。それでは、来週もこの時間この場所でお目目にかかりたいと思います。口ぴったりそれでは皆さん、また来週、さようなら。